どこだ。あれはね、なんていうの。田中早くやろうよ。はい。私も含めまして大日堂、非常に幸せな時間を過ごすことができました、定期演奏会ありがとうございました。乾杯。皆さん、おう、みんな、はい、皆さんおめでとうございました。またそれに、まあ、正月という正月のお面会ということよりも今日も簡単だそうですけれども、今日の演奏というかもうおめでとうございました。そのなぜおめでたいかというと、こんな僕素晴らしいね、あの学生の生活というものに接したことがない、しかも音楽を通しての生活、しかもその生活が全部そのこの合唱に出ているというようなね、皆様個人個人の対応そういうものにも全部感じて、すごくあの嬉しかったです。で、大体あの若いね、今の学生くらいの方っていうのは大体その顔色が白くて反応が悪く、人間的な反応が悪くて変にこう管理化された人間になっちゃってるんだけども、それがもうあの音楽あの練習ぶりについてはもう実に生々しい人間そのものが出てる、むしろ我々にないその若さみたいなあの温かさが非常に感じられるということをもう本当に僕はね見直しましたし、ありがたいと思う。それで非常に難しいものもやるし、最後の何ですか、ヒルシアルールですか、あれなんかもあの非常に楽しくやっておられるし、一体どこでこういうものを獲得したのかというようなことを非常に考えるんですが、やはり皆様個人個人のやはり生活の中、それからもう一つは僕は感じるんですが、吉村親方のね、なんていうの、親方ぶりっていうのが腹の太い、それでね、すっごくあったかいものがね、やはり皆様にね、伝達されているんじゃないかと思ってね、とても嬉しいんだな。で、僕は今回はね、なんか出たか出ないか変わらなくて、大変申し訳ないことをしたんですが、そういう意味じゃ、あっかさんなんか私はすごくもう何なのか分かんなくてね、ごめんなさい。非常にね、落下じゃないけど、落ち込んじゃってね、いるんだけども、落ち込んでるのもね、そうも軽蔑もしないで、こう、シャンシャンとやってくれるとかね、やっぱり、自分のその、親子の気質というのが、そういうのが僕の心を非常に温かく、したわけで、もう存在そのものがすごく私にはね、尊いもので、僕自身にもすごく勉強に、なったと思います。当然音楽の方も、金賞が金賞何回が証明するように、立派なもので、今度小林君もいるんだそうで、もうますますねいいコーラスになるんじゃないかと思って期待してるんですが、ともかく長くなるから言いましょう。おめでとうございました。どうも。Thank you.
丸ごと人間がそこに出るように、例えば全然も人間味がないかな。それから顔を合わせて、もう男性であるもの、女性の前に行って緊張したら絶対にもう一生損失です。もう丸ごと人間で、全部皆さんに、ラッキーセーブンね。どなたにあげたらいいの？その次の年、横浜大会4回生、同賞、長谷川君、彼は今、消防隊で音楽やってるね、消防隊で音楽やってます。それから、寺岡君、みんなよくご存じだと思います。踊りがうまいんだけど、嫁さんがまだおらん。それから、浦野は、その次の年の最後の同賞だったら、言ってます。